さあ皆さんこんにちは。松本浦添市長のおしんちゅトーク。今回のおしんちゅ、有限会社沖縄資料さんの大中由樹さんと島袋桃子さんのお二人です。こんにちは。よろしくお願いします。皆さん伝わりますでしょうか。バリバリに緊張しまくってます。どうしたんですか。コロナあった時あんまり緊張してなかったのに、いきなりカメラが回るとちょっとどうしても緊張して無口になっておりますが、まあ、とりあえずですね、沖縄資料さんの大中さんと島袋さんをお招きしています。この沖縄資料、沖縄紙業と書く資料さんなんですけど、これは一体どういうお仕事ですか。紙、まあ、皆様が使い終わった紙を、紙、はい、新聞紙とかそういった使った紙ですね、はい、を、また再利用するために、集めてリサイクルする仕事。なるほど。まあ、いわゆる、なんだろう、ざっくりと分かりやすく言えば、古紙リサイクル業、はい、という形になるんですね。紙がメインなんですね。そうです、はい。紙がメインになっております。紙ってもいろいろあるじゃないですか。新聞紙とか、段ボールとか、そういったものを、いろんなものをこうリサイクルしていくっていう、はい、そういう事業、そういう仕事に入ります。硬いですよ。大丈夫ね、はい、このお仕事はもうお二人が入ってきても長いんですか。自分たちが入社してからまだ2年か3年ぐらい、うん、あ、そうですか、はい、おじいちゃんが、創業したしておりまして、まあ現在は、自分の父親が、まあ、代表をしておりまして、で3代目になる。はい、3代目。島袋さんと大中さんはご兄弟、はい、ご兄弟、はい、あ、そうか。じゃあ家業のこの星リサイクル業、沖縄資料さんを今一生懸命頑張ってやっているというところなんですね、はい、沖縄資料さんなんですけど、まあ浦添市ではね、もう老舗の有名な会社ですけれども、今年でなんと、今年で創業50周年になります。50年、生まれる前ですね、当然ね。はい、もちろん生まれる前です。生まれる前に、あ、じゃあおじいちゃんが始めた、50年前に始めた会社がお父さんなり、そして今3代目になってきているというところですね、はい、お、そうなんですか。じゃあ実際ですね、古くなった新聞とか段ボールとか、そういったいろんな雑誌とか紙とかを集めて収集品に出したり持ってったりしていきますけど、それが皆さんのところに最終的に集まってくるわけですね。はい、そうです。お、そうですか。じゃあ、そこからどんな風な形で毎日こう紙をめぐってリサイクル業が動いていくのかっていうのを、ちょっと映像がありますので、その映像を見ながらですね、ご説明をいただきたいと思います。どうぞこちらをご覧ください。どうぞ。お、ラジオ体操。はい、準備運動も兼ねてます。ラジオ体操、朝ですね。朝スタート。朝、はい。おお、これは、これまたミーティングをして、朝一の活動を報告し合い、朝礼みたいなもんだね。そう、それをやって、はい、じゃあいざ出発みたいな感じで乗り込んでいくんですね。はい、朝礼の後はそれぞれのパッカー車に乗り込んで出発します、うん、回収場所に出発します。結構何台ぐらいこれ走ってるんですか、皆さんのところで。パッカー車何台かな。そうですね、大体多分10台ぐらいは走ってると思う。ほう、こういうのが、まあ、まあ、そのいろんな町に行ってこの古紙を集めてくるわけですね。はい、で、集めてくると、集めてくるとこれを、またこれ帰ってきたところだ。帰ってきたところです。はい、これも、雑誌とか段ボールとか分けて、下ろします。これは今雑誌を下ろしている様子なんですけど、うん、じゃあこのパッカー社は新聞紙とか、このパッカー社は雑誌だっていうふうにパッカー社自体分かれてるんですね、うん、はい、分かれている場合もありますし、一緒に積み込んでちゃんと下ろすときに、下ろすときに分けることもできるんだ、はい、あ、それでこうやって左側に新聞、まあ、右側に雑誌って形で分けて、はい、しっかり分けています。殺された後の雑誌は、選別機にかけられるので、でフォークリフトで、入れちゃう。はい、入れて。あ、これが選別機。はい、おお、この上からおドドドンと入れていくわけだ。はい、そう、雑誌新聞とかですね、の紐でくくられているものがありますので、うん、実はこれ上に入れたら紐が切れるようになってます。うん、で紐を切った後にこの選別バラバラにして、まあ、一応選別員の人を見ながらだけどこうちゃんと分けていくんだ。はい、バラバラにした後またさらに上に行くわけですね。はい、でこれがベーラーっていう機械なんですけど、うん、
これでまた骨子を一つの塊にしていきます。あ、一旦ばらけてちゃんとこう分けた後、今度は塊に、お、これはい、これが大体1トンぐらいあるんですけど、はい、これを塊にしてまた倉庫に保管していくっていう。あ、これ全部1個1トンぐらいなんですか。はい、あります。結構な量ですね。結構なんですね。これだけもう毎日貯めていったらこれぐらいの量になります。これを今度は、あ、これ、はい、これこれなんか、なんかに入れてどっから持っていこうか。そうです、これを、また輸出したりですとか、うん、県内の製紙会社様に送ってまた新しい紙になります。ああ、なるほどね。じゃあ皆さんはこの紙を集めて束ねてまとめて次の段階のところに送るのが皆さんの仕事なんですね。はい。これ海外にも行っちゃうんですか。はい、海外に行く場合もあります。はあ、結構詰まってますね。そしてこれが今胡椒を溶かしているところなんですけど、胡椒を溶かした後にまたこういったトイレットペーパーに変わります。ほう、なるほどなるほど。ほら、最後のところでこうドロドロになってなんか洗濯機みたいなのがあったじゃないですか。あれは紙を溶かしています。溶かして、はい、そこからあの最後に出てきたトイレットペーパーに、はい、あのドロドロが今度は紙になるんですよ。あ、そうですか。あのドロドロからトイレットペーパーにするのは別の皆さんではない。そうです、県内にあの製紙工場があるので、うん、私たちがこのその製紙工場に運んだり、うん、あ、そうか、運んで、そこでリサイクル、また原料にしてトイレットペーパーに変えてもらうって作業をしています。ああ、なるほどなるほど。それで、まあ、世の中にそのリサイクルされた再利用されたトイレットペーパーとかが出回っていくということなんですね。はい、これがそうですか。はい、これがそうです。これが、おうおう、実際古紙で作られたトイレットペーパーになります。ああ、これよくおなじみのチェリーさん、はい、で、これが皆さんの集めた古紙がまたこういうトイレットペーパーになっていると。で、そういうお仕事をしておかげさまでご自身はい、そうです。ああ、そうなんですか。でも結構どうなんですか、この古紙リサイクル業っていうのもどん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 紙の量って増えてるんですか今。いや、いや、もうペーパーレス化でだんだんやっぱ減ってはきている。そうか、逆か、うん、昔よりこう紙に出てくる紙の量自体はどんどん減ってくるんですね。減ってきております。ああ、そうですか。じゃあまたいろんなことを考えていかないといけないですね。そうですね、はい、でもあの例えば古新聞とかその雑誌とかっていうあれですけど、いろんな事業所からも出るじゃないですか。機密文書とかシュレッダーにかけたこのバラバラの塊とか、はい、ああいうのものも皆さんで取り扱って。はい、ああいうものも、取り扱いができます、うんうん。バラバラにしたものももちろんですし、これからかけるものも、会社で人手が足りなくてかけれないですとか、シュレッダー詰まったりよくして面倒なので、あ、じゃあこれはちょっと機密で大切な紙ですからちゃんと秘密を守ってお願いしますよって皆さんにお願いすると、あのシュレッダーかけてくれるところからやってくれる。はい、おお、そうなんですか。まあ対応にでも会社なんかだとね、秘密というかこうあまりこう他の人に見てもらうと困る部署とかあるので、そういうのは便利ですね。はい、そういうのをぜひ使っていただけたらと。あ、そうなんですか。じゃあ今はやっぱりこういろんな新しい、ただ集めてきてまた束ねて持っていくだけじゃなくてシュレッダーにかけたりとか、そういったものもいろいろ出てくるわけですね。はい、ああ、新聞だったり雑誌だったりって全部紙の種類混ぜちゃいけないじゃないですか。はい、もちろん。それはもうきちんとじゃあ分けた上でいろんな形で皆さんがまたその用途に分けていろんなものを使い分けてとか作り分けていくわけですね。はい、はあ、はい、こちらも動画がありますので、おお、ぜひ興味分かりやすい動画、はい、じゃあそれもまた見てみましょう。どうぞ。あ、なるほど。こういう古紙もいろんな種類によっていろんなものに分かれていくんですね。はい、こうやって製品化されるものも変わっていきますので、うん、やっぱり選別が大事。それでやっぱりじゃあ新聞だとか雑誌だとかって皆さん集めてきた後にきちんと大きな事業さんでこうまたさらにこう分けていかれるわけですね。はい、そうですね。これごちゃ混ぜやってますねそうですね、これをまた大きな事業でしっかり選別しているんですけど、やっぱ市民の皆さんにもしっかり分けていただきたいと。そうそう、ここ大切ですよ。あの皆さん、沖縄市業さんが分けるからといって何で混ぜればいいんだって、私たちもきちんと分けていかないと。段ボール、これはまた紙ですね、はい、これプリントとか白い紙ですね。おお、これ
秘密文書、そうこれがシュレッダーにかけてやった後の文字。ほう、あ、ちゃんとこのして秘密の場所があるんですね。しっかりここで責任を持って、そこで秘密文書の処理をしております。これは何？硬い紙？はい、硬い紙も。あ、全部ね、はい、これ入れるからこうバラバラになって、おー、なるほどな。シュレッダーですわ、いわゆるな。そうですね、はい。ほほほ。シュレッダーした後の紙です。これだと安心。このシュレッダーにかけるところまで、皆さんがやると。あ、書いてあるじゃないですか。機密文書のシュレッダー。了解しました。はい、回収もできますっていうもの。説明なんですけど、それもまた改めてこういうトイレットペーパーに生まれ変わって皆さんのもとに届けるということですね。おお、綺麗なパッカー車ですね。絵もあって、はい、これが沖縄市業のパッカー車なんですけど、うん、見てもらったら分かる通りこの買取くんというキャラクターもつけて、うん、で車もなるべく新車としてイメージをアップさせて、まあ、環境を整えています。綺麗でね、爽やかですもんね、はい。あ、これがオタクのキャラクター、カイトリ君、カイトリ5という、カイトリ5 、まあ、子ども食堂に、活動してるんですけど、このさっき見たカイトリ5と一緒に、うん、私たち沖縄市長はこの子どもたちにリサイクル授業っていうものをしていて、授業の中にはこの紙すき体験だったり、 これがリサイクルできるできないのクイズだったり、いろいろ子どもたちと一緒に体験を通してリサイクルを学んでいます。で、さっきあったパッカー社の積み込み体験などもして、パッカー社にも興味持ってもらおうという働きをしています。なるほどなるほど。じゃあもう本当にいろんな紙を皆さんが選別した上で、まあ、もちろんね、出す市民の皆さんがまず選別して出していただければ、それはまたきちんと皆さんの方でも、それに基づいて分けて、機密文書でもお願いすればちゃんとシュレッダーをかけて秘密をめちゃきちんと厳重に守った上で、それもまたリサイクルして、まあ、トイレットペーパーに変わっていくということなんですね、はい。でもあれですね、この沖縄市業さんのそのリサイクル業っていうのは時代的ではありますよね。 SDGs とか環境の意識とかっていうか考えると、やっぱり紙を普通のゴミに出して燃やしてしまったら環境に悪いですし、古紙を使って紙を作るっていうことも、木を切って普通は紙を作るんですけど、やっぱ木も切ってしまうとどうしても環境問題につながってきますので、こういった古紙を使って新しい紙を作るっていうことが、なるほど、ね、SDGs につながって、まあ、こういうのもこういうのも全部もともとは木ですからね、はい。だからどうして木を作って紙にしちゃったんだったら、まあ、使わなくなった紙ももう一回作るということ、はい、そのお仕事なんですね。これがその時に出てくる紙、はい。これはちょっとこのミキサーを使ってちょっとデモンストレーションで作ったものなんですけど、これも作った紙もこうやって作っていけばもう一度使える紙になっていくよということですね。はい、そうです、ね。でもそういう意味では、まあ、創業50周年ということですけども、そういう意味ではその、まあ、時代の地球環境を考えるとか SDGs の視点からも、なんか非常に重要な役割の仕事ですね、はい。もちろん、うん。どうなんですか、こう普段からこの仕事をしながらやっぱり大変なこともあるでしょう。とてもやっぱ回収もなんですけど、地道な仕事で汗もかいてすごい力仕事も多くて、やっぱパッカー車もこの暑い中運転しないといけないしってことなんですけど、でもやっぱリサイクルにこうやって貢献してるっていうドライバーさんたちもやっぱプライドを持ってみんな仕事をしてるので、すごいSDGs に貢献してるすごい仕事だっていうのを、毎朝朝礼だったりでみんなでこの意識し合って、みんなのプラス思考につながるように、そうですね、働きかけ、働きかけ、まあ、この古紙のリサイクル業っていう名前ですけど、まあ、遠くこう広く考えていけば、やっぱり地球を守る、森を守る、木を守るっていうね、そういう大きな使命の中にあるわけですから、そういったものをみんなで意識しながら頑張っていくということですか。今日の前半のですね、お客様は、沖縄市業の大中さんと島袋さんでございました。この市業古紙リサイクルというお仕事がですね、これからまたどういう新しい展開をしていくのかということを、ぜひまた後半でも紹介したいと思いますので、ぜひ皆さん後半もお楽しみにご覧になってください。後半戦、今度は緊張を解いて頑張っていきましょう。はい、じゃあお待ちしております。